小川駅の方に向かってます。もう小川駅っていう名前がさ、ほのぼのするでしょ。小川駅。いや、本当そのね、小川駅のあたりでみんな住んでたんで、なんていうか、みんなの行く場所が大体も決まってるんですよ。だから、面倒寺とか行ったら誰かメンバーに会うとか、近くの本屋に行ったら誰かメンバーに会うとか、百均に行ったら誰かメンバーがいるとか、みたいな、そんな日々でしたね。また、小川駅自体もまあちょっと田舎なんですけど、そっからさらに、徒歩で言ったら多分10分15分あるぐらいの場所に住んでたんで、近く田んぼとかあったもんな、近くに。ほんで、僕、飼育と家が隣だったんで、ホープに行くとまあよく飼育に会うみたいな。で、お互いお金ないから、閉店間際のこう何パーセントオフみたいな時間を狙っていくんで、大体その時間に行くと飼育に会うみたいな。当時、まあ当然まあお金もなくて。でもまあ小川駅の近辺にもまあちょっとなんか高そうな店とかまああるんですよ、一応。ああ、いつかこうお金持ちになったら、ここに帰ってきて、このお店でご飯食べようみたいな考えたりしてましたよ。なんかうなぎ屋さんとかあった気がするんですよね。もうないかな、さすがに。僕もう41ですもんね。怖っ。20年経ってんの。はぁ、あ。あ、これ高野台か。高野台は大志くんが住んでましたね。大志くんだけ一駅向こうやったんですよ。まあ全然こうでも、自転車圏内なんで。で、なぜか当時の機材車を置く駐車場は、大志くん家が一番近かったんですよ。大志くんは免許ないのに。多分まあまあ、その駐車場代の問題とかで安いのがそこやったかと思うんですけど、だからいつもみんな、車を運転する人はそっちまで行って車を取ってくるっていう。こんなここ見てなかった。あ、こう、そうやそうや、分かった分かった分かった。テンション上がってもた。あのドンキあったあったあった。ゲオね、このゲオに行くとあやくんかリーダーが絶対いるし。あらら、しょぼんやなこれ。でっかい看板出てたはずやもん、ラーメン道場って。うわ、ない説、なくなってる説、マジっすか。うわー、これメンバーに報告や。そんなことで無事にね、もう車を駐車場に止めれました。今私、はい、自転車です。当時、あやくんとリーダーが住んでた家のすぐ近所なんですよ。あの人らは本当駅前に住んでたんで、ちょっとだけだから家賃高かったんですよ、彼ら二人は。で、彼ら二人が行きつけだったコンビニ 3F がですね、なんと、じゃじゃん、ファミリーマートに変わっております。よいしょ。あれ、建物どこやったっけ？ここじゃないかな。あやくんとリーダーが住んでるの確かここやと思うんですよね。建物変わってんじゃないかな。綺麗になってんな。違うか、こっちか。忘れたな。こっちか。こっちか。あやくんとリーダーが住んでた家。いや、多分ね、いや、あっちの新しい方じゃないですね。こっちのちょっと古めの方。あやくんとリーダーが昔住んでたところは、ベランダはあったけども、多分そんな広くなくて、ただ広いなんかテラスみたいなとこあって、そこみんな共用で使ってたんですね。多分あやくんとかリーダーが仲良くそこで洗濯物干してたみたいな話だった気がします。いつかお金持ちだったら来たいなって思ったうなぎ屋さんがその辺にあったんやけど、お店自体はある気がするけど、これうなぎ屋じゃないな。あと記憶違いかな。お寿司屋さんか。まあでも、ああ、俺今日あれや、忘れたあれを、あれを持ってこようと思っとったの、多摩信用金庫の口座の通帳を持ってこようと思って、通帳記帳しようと思っとったのに、何年かぶりに多摩信の通帳を記帳しようと思ったのに、持ってくるの忘れた。ダイエーなくなってんじゃん。ダイエー、東京来て、引っ越してきて、一番最初にまずダイエーに行って自転車買ったんですよ。オレンジ色の。
めちゃくちゃ気持ちええで。やっほい。テラピロイ。そう、本当は黄色い自転車欲しかったんですよ。黄色好きだったんで、昨日探したんですけど、なくて、まあ黄色に近い色はオレンジしかなかったっていう感じなんですよ。じゃあ近いところから案内しますけれども、ブリヂストンのジムに行きましょう。ちょっと中にまでは用入らんけど。いや、言われてまうわ。あるね。ここは多分、ジム、どういう形で今営業されてるかわかんない。ここす。ブリヂストン、スポーツアリーナ小平。そうです。ここに来てましたよ。で、その中入って、多分、好きなレッスンを受けれるみたいな感じやと思うんやけど、そこで一回なんか、エアロビのレッスンを受けた記憶あるで、俺。当時だから、エアロビの絵の字もバカらんわ。当時の僕が。今思えば、あれが人生初エアロビやったかも。なんかそうそう、多分やけど、なんか振り付けのヒントになるような動き、学べたらええなって思ったんじゃないかな、多分。僕のことなんで。逆に僕が先生として来たいっすよね。ここの、あれに教えに。まだそういうのやってるかどうかわかんないですけど。今向かってるのは、僕が東京でできてすぐに、バンドをやめようか悩んだ事件を起こしたデニーズに向かってます。それでは皆さんご覧ください。サイクルチームが東京に出てきてみんなでミーティングをしたデニーズがこちら。ここで、バンド会議でみんなで、じゃあここでバンドのイメージチェンジを図ってみんなで髪の色を変えようぜって話し合いました。それで当時髪の毛は黄色だった僕、みんなで話し合って、じゃあ次はユラ様はオレンジ色だと決められ、この中でね、この店の中でその話をしたんです。いやー、オレンジは無理やわっつって、オレンジするぐらいやったらバンドやめるなって言って、この店を出てテコテコと歩き、多分駐車場変わってないと思うんだよね。いや、まあ本当多分夜中だったと思います。この辺の駐車場の車輪止め、これです、これです。まあちょっと場所わかんないですけど、この車輪止めってあるじゃないですか。こういうところにこうやって座って一人で悩んでましたっていう、ほんとこういう状態でしたよ。こんな感じ。いやー無理やわ。オレンジ色いやないなーって考えてました。僕はここで座り込んでて、その間店の中でメンバーがどういう話をしたかはまあわかんないですけど、多分出た出たって感じだったんじゃないですか。小川駅行くか。小川駅の中に本屋があって、その本屋も結構行ったんですよね。当時やっぱ僕らそれこそショックスとかフールズメイトとか乗ったら嬉しいじゃないですか。ショックス売ってるかなとか言ってその本屋まで見に行くんすよ。で、確かあの本屋ショックスは取り扱ってたけど、フールズメイトは取り扱ってなかったかな、逆やったかな。フールズはあるけどショックスはないとか、なんかでもね、なんかなんで置いてないねんと思って、もう毎回分かってるのに、でも毎回一応見に行くみたいな感じでしたね。ほんで、なんていうんですかね、こういう本屋さんにでも並んでるような雑誌に乗れるようにならなあかんなって思ってました。はい、ここ。魂んです。見えるかな？じゃじゃん。ここで講座作りました。今日、講座の記帳したかったんですけども、持ってくるの忘れました。
ここは100円ローソンなんですけど、当時は多分100円ショップでしたね。100円ローソンに変わってんな。あそこでいつも、その、なんだ、ご飯に混ぜて、一緒にあれやるだけでチャーハンになるみたいな、あとチキンライスになるみたいなやつを買ってましたね。懐かしい。ありがとうございます。懐かしい、この駅。小川駅や。懐かしい、小川駅。やば。この階段。やば。本屋あるかな？うわ、なくなってる。まさかの整骨院に。うわー、ここ本屋やったのに。整骨院になってるわ。そっか、この駅から乗ってリーダーと二人でディズニーランドまで行ったんや。何時間かかったんやろ、ディズニーランドまで。覚えてないわ。行くだけ行って、リーダーが値段の高さにビビって、入り口まで行って帰ってくるっていう。ただ行くときに何回も確かめたの。マジでおごってくれんのって。ほんまにええのって。リーダーがおごってくれるって言うから行くっていう話になったんで。ほんまリーダーはただのこう、姫路の遊園地ぐらいの感覚でディズニーランドを考えてたから。こんな金額設定なわけないやん。行って無理やわ、言うたもん。さあ、どっちから行こうかな。懐かしの我が家に向かおうかなと思います。どっかにね、団子屋さんがあったんですよね。当時お金なかったんで、団子買う金なかったんですけど、今買いたいな、もうないんかな。団子屋さんあるかも。団子屋さんあるかも。やべ、団子屋さんある。これ団子屋さんでしょ。来た。来た。見えるかな。まあ、お寿司とか売ってる。知らんかった。え、めっちゃ普通にお弁当売ってるんやけど。いろんなお団子ありますね。売ってるかな。50円とか60円。当時は僕はこのお金が出せなかったんですよ。ジムのお金は払ってたもんね。たこ焼き一つと、たこ焼きを一つ、あとみたらし団子とごま団子一本ずつください。みたらしごま一本ずつ、はい、はい、すいません、ありがとう、はい、ありがとうございます。いただきます。近くに公園あるんやけど、僕の記憶ではもうちょっと進んだとこにも公園があったんですよね。そこでメンバーでスパーリングしてたんですよ、確か。そのスパーリングの思い出がある公園まで行ってみたいな。あれ、ここじゃなかったかな、スパーリングしてたん。わ、ここや、多分スパーリングの思い出がある。小川西第一公園、ここの公園でスパーリングをした記憶があります。じゃじゃん、何もないでしょ。スパーリングにはもう持ってこいの。ちょっとここでお昼ご飯食べます。たこ焼きと団子買ったんで。飲み物がない、この辺に自販機もない。いや待てるけど、20年前にここにいたんですよ。ここでこうやってシュッシュッシュッやってたんですよ。シュッシュッシュッ。お、当時のゆら様に今のゆら様が一言言えば、いいこと言うてくれるな。言いましょう、当時の僕に一言。そのままでええんや。マジでそう思うもん。うん、そんななんか、人生どっかで間違ったとか思ってないんで、そのままで大丈夫っすよ。
チークが隣の部屋で、勧誘に来た新聞屋さんに、シャウトしてたアパートです。シークのリアルシャウトを聞いたからな。何がそんな腹だったよな、新聞の勧誘屋さんに。面白いで。覚えてるもん。かかってこんかいって言ってたもん。タコも普通に煽るよね。だいぶ煽れてるし。コープ。ここはコープです。僕とシーク行きつけの。ってことはもうすぐそこや。これコープ見るから。一回コープを皆さんに見てましょう。コープ。おい、コープ来ちゃったよ。多分こっちやねんな。え、ドキドキするんやけど。ドキドキするんやけど。多分こっちやと思うの。はい、はい、無事に。無事に。まさかの。マジか。一人喜んで、ついちゃいましたとか言ったとおり。ちょっとね、すごく静かなとこなんで、ちょっとあんまり大きい声で喋れないですけど。ちょっとまた、ここが当時のシークの家。ここが当時の僕です。奥側がシークの家、こっちが僕の家でした。そしてここにオレンジ色の自転車を置いてました。これも多分綺麗になってんな。この砂場でバク転の練習してました。一人で夜中に一人でステージでバク転できたら面白いなと思って練習してて、一人でやってるんで本当基本一人でそういうのやったら危ないですけど、腰痛めてやめました。これ危ないわと思って。思い出した。そうそう、この景色。この景色や、そうや、そうや。あれでも思う。ね、この畑を。これ見て、いや、姫路より田舎やんって思ったんですよ。いや、当時何思っとったやろ。今とあんま変わらんかな。いやでも小平面白かったな。まあ皆さんもいろいろあるでしょう、20年あれば。やってきたな、そう考えたら。